あなたは知っていますか？一匹の狐が引っ張り出した古ぼけた日記のことを。10年前に起こったあの事件、決して触れてはいけない禁忌のゲーム、猫のしおりと空っぽの本について。そう、終焉のしおりを。犯行声明。週末リライト。終焉のしおり。つまらない。それが彼の口癖。貪欲な人間ほどスリルを求める。それは大なり小なり、人によって様々だ。平凡な日常から抜け出すことも。退屈しのぎに一人で禁忌を犯してしまった彼の話。初夏の噂、一人の少年がどこかに隠れてしまったんだって。付け足した解き放し触れた果実のように甘い熱にラッカリく感情性低く跳ね上がるなんでもないものをかけたぼんやりれる本能を取った無邪気な道具。名もない噂。あの子は自分を演じきったんだって。ほら僕はでも切れずにあちこちはなぜるね誰なの誰なの答えてよ。それは何語での物語きっと悪いもの今どこにいるの何してるのどうとかない君なんても名もないままでだ。不在着信。僕はずっと見る涙名前もなくたといいから始まりの不安は響くどのいてあなたへ足がもまだ訪れる合図はもういないさよならってやめてください。ある日聞いた噂。少女は双子になってしまったんだって。どこかの噂。あの女の子は鏡になりたかったんだって。平行連線。負け犬至上主義。猟奇的ハイスクールライフ。
一度やり直したい。後悔したままなんて嫌だ。孤独も嫌だ。偽物も嫌だ。嘘つきも嫌だ。猿真似も嫌だ。もう嫌だ。いつもの風が流れる。いつもの音が聞こえる。いつものじゃれ合いが始まる。いつもの風景が広がる。何の進展もない最悪のバッドエンドというものは一見幸せそうに見える。変わり映えしないいつもの日々なのかもしれない。平凡な日常。流れる星に願う日常退屈な愛しく思える地図の対象刻みでも信じなかった悲しい自分に流れる星に願う平凡笑い合ってた大切な思い出信じる気持ち込めてまたねそう言えたら幸せだろうな。この物語には裏切り者がいます。誰かわかりますか？もし分かった方がいらっしゃったら、それはあなたの心の中にしまっておいてください。あなたにはずっと幸せでいてほしいから。